乙女の井戸端トーク、イエーイ、はい、2ですね、やっと2回目になりました。はい、はい、じゃあ恋愛の話ですかね。そうですね、初恋小学校だね。小学校3年生かな。元気にしてるかな、飯島くん。飯島くんだ。いや、これ告白できてないから。飯島くんノックアウトされましたよ。飯島くんね、もうドラマだよ。もうある日突然、小学校低学年、1、2年生同じクラス、3、4年同じクラスのはずなのに、3年生の時に一緒で好きになりました。はい、ある日学校の都合で、急遽クラス替え。3年から4年がクラス替えがあって、なかったのに。離れちゃったわけです。でもまだ好きだったから、たまにその他のクラスの前を覗くとこって見てたのに、ある時から姿はパタリ見なくなりました。え、なぜなぜ、どうしたんだろうね。転校かな、転校。そう、気づいたら時にはもう転校しちゃったんです。悲しい。あいつみたいな、ね、初恋は実らないっていう、よく言いますけど。そうです、告白すらできず、知らない間にどこに行ったかもだから分からず、行方が分からない。行方知れずのまま今に至る。あの人は今、あの人は今ぜひ探してほしいですね、番組で。あら、じゃあ募集します。飯塚くん、飯島くん、じゃあ劇団めぐみまでご連絡ください。分かんないよな、それ。でも初恋、いつ、まあでも保育園の時にすっごい仲いい男の子がいて、なんか今見写真、アルバムとか見てもすごい2人で手つないで、ニコニコの写真とかがあって、両思いだった。かわいい。両思いで、なんかそのユッケっていうあだ名だったんだけど、かわいいな。なんかユッケと、なおユッケと結婚するとか言ってて、なんかユッケもやったみたいなことを言ってたって親から聞いたりとかして。進んでるな、ずいぶん。幼稚園だったと思いますね。早っ。早いね。だからなんか、その子自体は実は覚えてないんです、私、男の子が。覚えてないよね。そう、覚えてないんです。なんだけど、なんか、親にお母さんの耳元で、なんか好きな人はなんとかくんって言った記憶があるんですよ。そうなんだ。そう、だからなんとなくその頃なんだろうなっていうのは分かるんですけど、あ、よく覚えてない。なんとかくんって多分親に聞いたら分かるのかもしれないけど、覚えてないんですよね。恋っていうとね、まあ、大体そんなもんかもしれないですけど、ガチ初恋はまあ大人になってから、まあ、これカウントできるだろうっていうような、あ、まあ、10代とかに、まあ、遅い人だと20代とかね。そうだね、うん、なりますけどね。大体大人になってからので、こういう話が今後待ってますから。確かに。じゃあ、まあ、今日は、まあ、はい、かわいい、かわいい感じで、かわいい感じの、はい、初恋話でした。いい思い出、はい、また次も見てくださいね。見てくれるかな。